ほぼ10年以上、糖尿病だったで、ひどい時が11なんていう時もあったんです。小崎さん見つけてしまったんです、ね、1ヶ月です、ね、1ヶ月で 8.4 から 5.9 まで下がったと、投薬不要っていう状態になりました。いやもうこれも小崎さんのおかげ。自然中クラブの小崎です。今回はですね、糖尿病は食事で治るについてお伝えしたいと思います。で、まあ、今回ですね、まあ福岡で医者と薬が一生必要ない、まあ、食事健康法セミナーでですね参加していただいたですね、まあ、藤井さんがですね、まあ、劇的な改善をされたということで、まあもう本当に、ね、糖尿病で今苦しまれている方がたくさんいらっしゃるわけなんですけど、まあ、それでもその実際に結果を出せるということを、まあ、これお伝えしたいなと思って、その、まあ、藤井さんにお願いしてですね、まあ、このようにちょっと撮影させていただいてます、はい。まあ、ということでね、まあ、藤井さんに、まあ、今までこれ、まあ、どういう状態 でそれで何をしてでどう変わったのか、これをですね今回お伝えしたいというふうに思います。はい。まあ、ということで、まあ、ちょっと簡単にですね、はい、まあ、自己紹介、はい、お願いできます。はい、はじめまして、藤井と申します。もうですね、2005年にですね、心筋梗塞のカテーテル手術をやりまして、はい、まあ、その時以来ですね、いろんなその心臓のための薬を処方されて、うん、で、それまではなかったんですけど、心臓の薬を飲む中で、糖尿病っていうのが、出て、うん、でこの薬も追加しましょうかっていうんで、心臓薬プラス糖尿病の薬2種類ぐらい。それいつ頃でした？それ2005年ですか。そうですね。でちなみに数値として、はい、まあヘモグラミン A1C っていう数値が、まあ、糖尿病の数値なんですけど、はい、いくつぐらいでしたか？ね、最初その糖尿病って宣告受けた時は 6.5 ぐらいから始まって、はい、それ以降5とか6とか、うん、でひどい時が11なんていう時もあったんですけど、ここ数年は 2,3 年の中では 8. いくつだいっていう。じゃあ A1C でまあ8から9ぐらい、8から9の間っていうのがずっと推移してて、ね、はい、で自分ではこう気をつけようなんていうね、食事とかも気をつけたりしたんだけど、はい、まあ、薬も飲んでて 8.1 いくつっていうのがもう全然変わらなくて、どうしようかななんて思ってたんですけど、ですよね、まあ、まあそんな中で、まあ、だからもうほぼ10年以上、ね、糖尿病だったということなんですけど、すじゃあまあ何がきっかけでその食事変えようかなって思ったんですか。でそのお医者さんにいた時に栄養士の方に栄養指導を受けてくださいって言うんで、栄養指導を受けたんですけど、で、まあ、それまで食べてたものの中で何が悪い、血糖値上げるのはこれだ、はい、あと GI 値ですね、はいはい、GI 値高いのはこれ低いのはこれ、うん、あそうなんだと思いながら、まあ、日々の食事ですけど、うん、気をつけてたんですけど、うん、砂糖はダメですよっていう、もちろん ね、うんうん、まあそれも分かるんですけど、ただもう、うん、ラカントなんていう商品があって、うん、それに変えてくださいって言われたんですけど、高いんじゃないですか。まああれはいいもんですからね、値段が高いんで、ちょっと安い目でカロリーゼロのパルスイートを見つけてですね、パルスイートどうなんでしょうなんて聞くとですね、カロリーゼロ OK って言われますね。全然 OK ですよ、カロリーゼロ OK。 あ、そうか、じゃあ人工甘味料 OK OK って言われますね、栄養士の方に、あとやっぱコーラが結構好きだったんですけど、コカ・コーラゼロ、カロリーゼロ OK ですかねって先生、これは一応その内科専門、まあ、糖尿病専門医ですよね、の院長先生にそれを聞いたら、カロリーゼロ OK よって言われて、言われてしまったやったーって、カカオラ飲めるんだと思って、でまあ甘みに対してはそのパルスイートを使えばいいやっていうんで OK もらったので、ああって安心してパルスイートコーラゼロ浴びるように、食べて飲んでしてたんです。で結果的にその、まあ、糖尿病専門医の、の指導のもとにやってて、血糖値は下がらない。下がらない。A1C ずっと 8.1 いくつって変わらなくて、まあ、そういう時 9.4 とかなんとか、そんな数とかするんですけど、変わらなかったですね。で、このままじゃまずいなと思いつつ、
自分なりにレコーディングダイエットじゃないですけど、うん、何食べた何食べたって食べたものを全部書き出しして、うん、でこの中でなんかまずいもあるかなと思い、栄養指導を受けた中で、うん、NG の 食材はないはずだから、うん、これいいはずなんだけどなって思いながら、その通りやってたんですよ。と糖質制限、砂糖は、はいはい、取らないんだけど、まあ、お米とかそういうものは普通に取ってた。あの、カロリー1000キロカロリー以下に抑えましょう。1回に抑えれば OK ってことですね。そんな感じで、あの食べる量は減らしてただけど、うん、まあ、穀物類もある程度は、ある程度は食べてたんですけど、うん、あの数値は改善しませんでした、うん、じゃあそれがまあ変える、まあ、きっかけとなったのはこの自然中に出会ってからってことですよね。そうですね、うん、あの6月3日の日に、はい、そのなんで改善しないんだろうって思って YouTube で検索している中で小崎さんを見つけてしまったんですね。出会って見つけてしまって、はい、で聞いてるとですね、あのグルテンフリーとか、うん、レプチン抵抗性なんて、あ、もしかしたらこれじゃんって気づいてしまったんですね。あ、はい、で実際にじゃあそれで変えたことっていうのは何でしたか。だからその正しい、あのいいものだと信じて、うん、摂取し続けてたパルスイート、うん、これやめました、うん、で、まあ、それ人工甘味料、人工甘味料ね、コーラゼロとパルスイートやめました、うんうん、それからグルテンフリー、はい、これもやるべきだなと思って、うん、あの小麦粉系一切取ってません、はい、あと穀物フリ ー、米もあの何も全然取ってません。あ、うん、でそれをあの夢中ってごめんなさいねって水蔵さんにですね水蔵さんに謝りながらですね、うん、あの続け始めたのがだから6月3日 の、 その小崎さんの YouTube 見た後動画を見た次の日、6月4日から。じゃあもう6月に3日に自然治癒の動画を見 て、もう6月4日からもう実行してたと、はい、いうことですね、はい、ああそれで結果は、はい、そのどうなったんですか。ですね、あの具体的なデータとして出たのは7月13日に、はい、あのこれまたあの糖尿病の専門医の、コメントとして検査結果に対するコメントとしてもう投薬不要って言われたんですよ。投薬不要。7月13日。7月13日の時点で、リブレっていうあの、はい、血液をずっとモニタリングできるセンサーを貼り付けて、それで2週間分の結果を出たとって、でその結果を見た中で、まあ、A1C で、が、まあ5.9 っていう。5.9 です。5.9 見たことないです。5.9 ってありえないみたいな。十数年見たことのない。そう。だ直近で言ったら5月の月末ぐらいに測ったのが 8.4 なんですよね。そうですね。で実際に6月4日に実行し始めて、はい、で次に検査をしたのが7月13日ですので、はい、約1ヶ月ですよね。1ヶ月です、ね。1ヶ月で 8.4 から 5.9 まで下がったと。ということですね。投薬不要っていう状態になりました。いやもうこれはもう小崎さんのおかげいやいや嬉しいんですけどあなるほど、はい、副産物としてですね、はい、あの穀物フリー、グルテンフリー、あの人工甘味料フリーやってる中でもちろんあの血糖値とか糖尿病の数値も改善されましたけど、体重もですね今9キロ落ちて確かにあの、ま、9キロ落ちてこれからかっていうね指摘もあるかもしれませんけど、うん、まあ、順調に落ちていってるんで、うん、これを1年2年ずっと続けていったら小崎さんぐらいにやれるんじゃないかなって思ってますけど、じゃ あ、 あと運動をね、運動させていただければと、ね、まあ、今運動はウォーキング1時間ぐらいやってるんで、はい、なるほど、あの続けたいなと思って、はい、まあ、本当に、まあ、これまでね10年間糖尿病で、まあ、本当に A1C8 点、まあ、8から9とずっと言ってたわけですけど、まあね、これを見てる方が、あの、まあ、実際に糖尿病になってる方とかもいらっしゃると思うんですけど、あの、まあ、もしその方に対してちょっとメッセージをくれるとしたらどういうメッセージを送りたいと思いますか。はい、そうですね、あのちょっとだったらいいかななんて言ってですね、あのご飯ちょっとだからとかっていう、そういうんじゃなくて、もう穀物フリー、運転フリー、うん、あの水槽さんごめんねって言いながらですねあのやってみるっていうのが、まあ、
一つですね。で、あの栄養士さんとかもおそらく学校で勉強してされてないんだと思うんですけど、人工甘味料がどういう影響を及ぼすとか、そういうのを栄養指導を受けてもそれを教えてもらえなかった。小崎さんから教えてもらったんですね。だからあの自己甘味料はちょっとやめた方がいいとか、絶対やめた方がいいですね。そうですね、うん、なるほど。穀物フリー、グルテンフリーから自己甘味料出す、これでほぼいけるんじゃないですかね、なるほど、わかりました。まああのね、実際にやっていただいて、まあ、僕自身も嬉しいわけですけど、まあ、これからね、そのまあ食事変えて健康になれるって思った時に、まあ、これから、ね、今までそのまあ、病気っていうものをこう付き合いながらやってたわけですけど、まあ、これからの未来っていうのはやっぱ展望とか変わりました、多分誰よりもあの健康でずっといられるんじゃないかなそういう自信がついたと思うんですね。病気になってどうなるかななんて心配しなくていいんだろうなっていう自信がつきました、ね、なるほど。薬に頼らなくてもいいっていうなんか自信がつきました、ね、よかったです。まあじゃあね、本当に薬に頼らず、やっぱりもう医者いらずの人生を送れると、ね、いうことは確信されてますか。はい、あの数字が、まあ、もう全部実証してます。わかりました、はい。まああのね、今日はお忙しい中お時間いただきありがとうございました。ありがとうございました。はい、糖尿病は食事で治るについてお伝えしました。ご視聴ありがとうございました。